ボンジュー。今日はまずパリで今とっても注目されている印象派の展覧会にご一緒いたしましょう。後半ではとびきり優雅なアフタヌーンティーにお連れします。どうぞゆっくりとお楽しみください。メトロの出口から地上へ。私は今マドレーヌ寺院のそばにいます。そこから東に伸びる大通りを歩いてカフェで朝ごはんにしましょう。私が今どうしてこの場所にいるのか、その理由はおいおい明らかにしていきますね。ようやくカフェのテラスで朝食が食べられるシーズンになってきました。今朝はパンオショコラとカフェクレーム。ところでパリで最初に印象派の展覧会が行われたのは1874年4月のことでした。つまり今年がちょうど150年にあたります。ということで今オルセー美術館でその記念の年にふさわしい大展覧会が開かれているんです。カフェクレームに添えてあったこのチョコレートは持って帰りましょう。こちらはチュイルリー公園。正面に見えている建物はセーヌの対岸にあるオルセー美術館です。こちらがオルセー美術館の入り口。展覧会のタイトルはパリ1874。副題は印象派を発明するというものです。いきなりグレーのシーンから始まりました。普仏戦争での敗戦、続くパリコミューヌ、市民戦争。パリが廃墟と化した1870年代初めの時代背景を最初に伝えてくれます。そしてこの時はまたオペラ座が出来上がりつつ時代でもありました。このビデオが私たちを1874年4月のパリに運んでくれます。展覧会の会場になったのはキャプシーヌ大通りにあったナダールの写真スタジオ。画像としての資料は残っていないようなんですが、当時の展覧会がこのような状態だったのではないかということをこうして再構築して見せてくれます。そして150年後、私たちが今実際に体感する展覧会はルノワールの踊り子から始まります。この絵がまさにキャプシーヌ大通り、モネの作品です。新しくできた大通りを行き交うパリジェンヌたちの姿をモネは独特のタッチで描いています。モネ、ルノワールといえば絵画史の大巨匠ですけれど、最初は権威のあったサロンになかなか認められない画家でした。1874年4月15日から始まった展覧会はモネ、ルノワール、ドガ、モリゾ、ピサロ、シスレ、セザンヌ、
らをはじめとするおよそ30人の画家たちが各々の作品を持ち寄って開いたものだったそうです。これは2024年4月のオペラ座。パリオリンピックを前にして街の至るところで工事中という感じなんですけれども、この立派な建物をモネたちも見ていたことになりますね。このオペラ座から大通りの突き当たりに見えているのがナダールのスタジオだった建物なんです。独特のファサードの感じが今でも変わっていませんよね。どうして私があの場所で朝食を食べていたかというと、このカフェの名前がキャプシーヌ。キャプシーヌ大通りのナダールのスタジオがあった建物の数軒並びという立地にあるんです。さて、オルセ美術館に戻りましょう。この展覧会が本当に興味深いなと思うのは、同じ年に開かれたサロン、つまり画壇の本流がこうだったというものを対比して見せてくれているところなんです。サロンといえば、この時すでに200年の歴史を持っていた芸術の展覧会。ここに入選することが芸術家としての登竜門でした。宗教的絵画、あるいは神話をテーマにしたもの、そういった立派な絵が壁を埋め尽くすように並んでいたという感じなんですね。とはいえ、印象派と言われる人の中でも、例えばこのマネの絵などはサロンに出品されていたりもして、その頃がフランスの絵画史の転換点にあったんだなということを私たちに伝えてくれます。この絵もまた第1回印象派展に出品されていたんですね。以前このチャンネルでモネのアルジャンという時代の家をご紹介しましたけれども、そこに住んでいた時のモネの作品ですね。それまでにはおよそ絵の題材にならないテーマであったり、画家自身の生活そのものもこうして描かれていました。セザンヌが描いた首吊りの家、これもまた第1回印象派展に出品されていたんですね。絵の具の質感がなんだか生々しくって妙に感動してしまいました。印象派という言葉は当時からすでに存在していたわけではなくって、第1回展に出品されたモネの作品の一つ、印象日の出、この作品のタイトルから来ています。印象という言葉が新しい芸術運動そのものを象徴する言葉になったんですね。この絵も私好きですね。モネのサンラザル駅。煙、雲、光、一瞬にして形を変えてしまうものをモネは捉えて、さらに言えば
その瞬間に生きていた同時代の人々の姿も描いているところが、私たちに親しみを感じさせてくれるような気がします。これもモネの作品でシュイルリー。先ほど通ったあの公園もモネは描いていました。このルノワールの絵もオルセー美術館を訪ねたことのある方にはとても懐かしいのではないでしょうか。展覧会の締めくくりはルノワールのムーランド・ラ・ギャレットでした。ほんの一部をご紹介しただけでもこれだけの名作が並ぶ展覧会です。7月14日までの開催。その後9月からはアメリカ・ワシントンのナショナルギャラリーで開催される予定です。それではお楽しみのアフタヌーンティーへと参りましょう。シャンゼリゼ大通りからもほど近い黄金のトライアングルと呼ばれるひときわ贅沢なエリアにある隠れ家的なホテル、ホテルサンレジスです。第1回印象派展が開かれた十数年前に建てられた邸宅建築。それが1923年にホテルになっているようです。アフタヌーンティーの場所はこちらのサロン。ガラス張りの天井から自然光が入ってきて、とっても開放感があります。テーブルセッティングもとっても優雅です。今日のアフタヌーンティーは友人と一緒。まさに至福の瞬間。シャンパーニュ付きの贅沢なアフタヌーンティーを楽しみましょう。ルグテ・パー・ジェシカ・プレアルパト。こちらがシェフパティシエのジェシカさん。素敵な女性でしょう。2019年に世界一のパティシエに選ばれた方です。このホテルでは創業100周年を記念して2023年からジェシカさんを迎えてこのアフタヌーンティーを始めました。Alors donc vous avez de la menthe dedans, vous voyez c'est marqué ici, de la spiruline, de la pomme, des baies aronia, des feuilles de mélisse. Voilà. 最初にハーブティーが来ました。Par contre c'est très mentholé. サービスの方が説明してくれた素材の名前全部が分かったわけでは全然ないんですけれども、なんだか体に良さそうな気がしません？先ほどのメニューにもたくさんの食材名や生産者の方の名前が並んでいました。何かを選ぶというのではなくて、それら全部がいただけるというコースなんですって。Ça c'est compoté de fruits. Ici, crème de noisette torréfiée et là, miel de châtaignier. Et vous avez les petits choux à la crème aux farines anciennes et au poivre noir de Sarawak. Voilà. Et pour
vous avez la petite note de fraîcheur qui sera apportée par ces pamplemousses qui ont été spécialement sélectionnés avec des brisures de feuilles de verveine. Voilà. Très bien, c'est Donc beau. ici vous avez des galettes de manioc. Ça, Là c'est à base de farine de châtaigne. D'accord. Et ici c'est à base de épeautre et chocolat. Voilà. Merci beaucoup. Bonne dégustation. 古代小麦のクリームだとかサラワクの胡椒だとか、なんだか未知の世界に導いていただけるような気がしてきました。これはキャッサバの粉がベースになっているパンケーキのようなんですけれども、それにヘーゼルナッツで作ったクリームをつけてまずはいただいてみたいと思います。次は蜂蜜。しかも栗の木の蜂蜜ということですから、なかなかコクがあります。フランスにはもともとアフタヌーンティーという習慣はないように思います。むしろお昼を結構しっかりといただくという感じかなと思います。けれどもここ最近いろいろなところで素敵なアフタヌーンティーの試みが見られます。このサブレは栗の粉でできているっておっしゃっていたような気がします。このクッキーはスペルト小麦でできていて、チョコレートも入っているようなんですけど、とってもソフトな感じ。こちら一口サイズのシュークリームなんですけど、もう口の中で何でしょう、穀物の美味しさが一粒一粒詰まってるなというのがよくわかるような、とっても充実した味わいです。こちらのアフタヌーンティーはまるでコース料理をいただいているような感じ。一つのステージが終わったら今度はまた次のステージへ。Et vous avez donc la tarte aux agrumes. Voilà. Merci. Avec différents agrumes, notamment des limquats, des mains de Bouddha. Et après, vous avez des caviars de citron. Vous avez aussi des clémentines de Corse, du cédra. Et la farine est à base de châtaigne et de riz. たくさんの柑橘類を使ったタルト。タルト生地は栗の粉と米とおっしゃっていたようです。これを2人で分けていただきます。2種類のキウイを使った一品。このシャーベットが何の素材だったか聞き忘れてしまいましたけれど、何と言ったらいいか、全く罪悪感を感じないようなデザートっていうふうに思いました。で、ちょっと変な表現ですけど、きっと皆さん分かっていただけると思います。体の細胞が喜んでくれるようなデザートって言えるかもしれません。まあこのキウイ一つ一つが本当に選び抜かれていて美味しいんです。こちら柑橘類のタルト。なんだか宝石のように美しいでしょう。この赤いパウダーが何だろうと思って気になって後で調べてみたんですが、これがですね、もみの休暇なんだと思うんです。本当に
畑とか森とか自然の恵みのいいところをこうやって改めて美しく、まるで音楽のシンフォニーのようにしてお皿に乗せてくれているんだなぁと感心してしまいました。Fruits de cacao, Oui. les crus de Bretagne. Hein? Et le fondant au chocolat Oh là là. qui vient de Sao Tomé, le cacao de Sao Tomé. このアイスクリーム、甘さが全くなくて牛乳そのものを味わっているっていう感じなんですけど、本当に美味しいんです。最後にチョコレートのデザートを持ってくるというところが、やはりフランスの締めの王道なんでしょうね。アイスクリームにあえて甘さをつけていない。それだけにこうやって一緒にいただくとまた美味しいんですよね。とっても満足のいくアフタヌーンティー。この後胃もたれした感じは全くなかったので、お夕飯もいけるかなと思いましたけど、この充実感が夜までずっと残っていました。本当に贅沢なひととき。生きててよかったとか、これからも頑張ろうという気分にさせてくれる時間でした。最後までお付き合いくださいましてどうもありがとうございました。今回の動画はいかがでしたでしょうか。もしも動画が気に入っていただけましたら、高評価、そしてチャンネル登録をお願いいたします。コメントもいつもとても励みになっています。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。アビアント。